進撃を続けるレディンたちはキルヒナーが守る古城の城バルクを包囲した。強固なことで知られている城だが、それだけにこの城を落とすことはダルシス城攻略への確かな一歩となるはずであった。
まさに鉄壁の守りだな。王子、これ以上戦いが長引くと敵の増援部隊が到着してしまいます。だろうな。ここは多少強引にでも攻めるしかあるまい。それじゃ派手に行きましょうか。ああ、これより最終攻撃をかける。これで終わりにするぞ。敵が攻撃を再開しました。懲りもせずにまた来たか。何度やっても無駄だということをたっぷり教えてやる。どうやら敵は援軍を待っているようです。注意して戦った方が良さそうだな。敵の増援部隊が来る前に城を落とすぞ。魚の餌にしてやる。
女だからって甘く見ない方がいいわよ。死ね。俺に耐えられる